はい、こんにちは。サックスプレイヤーの熊谷俊です。ヴィンテージサックスコレクションズ番外編ということで、今週もですね、また、今まで紹介してきたヴィンテージサックス2つをちょっと比較して徹底的に検証していきたいなと思います。それでは行ってみましょう。さあ今回、比較するヴィンテージサックスはこちらです。アメリカンセルマーのバランスドアクション、そしてスーパーバランスドアクションという、この2つをですね比較して検証していきたいなと思います。こちらはですね1936から47年まで作られていた、バランスドアクション、そしてその後に、作られた48年から53年まで、作られていたもの SBA、 まさにスーパーバランスドアクションというんですけれども、これらねマーク6に次ぐくらいの憧れのサックスになってます。また4つのトピックに分けて、ご紹介していきたいなと思います。なかなかね違いがあまりないところもあるので、そういったかなりディープな内容になるんではないかなと思います。では、最初のトピックネックからちょっと紹介していきたいなと思います。正直ほぼ変化はないと言っても過言ではありません。ただこのロゴの部分であったりっていうのがちょっと変化が見えてきてます。SBA の前のこの BA はちょっとこの形が奇抜というか個性的な形になってるんですけれども、 SBA になってからはこういったちょっとこの三角形のお山のような、ものになってます。でこのマークはね実はそこに変わりはないんですけれども、それ以外はですね特にこの丸いこのネックのこの部分であったりとか、あとネックの長さなんかも特にそんなに大きな変化はないように見えますね。なのでまだ個々的な大きな変化っていうのはネックの部分ではそれほど大きく見られていないような傾向が僕にはあるように感じます。では次に艦隊に行ってみましょう。艦隊はね、まずね一つ言えるのは BA の方がどちらかというとダークラッカーというかダークなものになってます。で SBA の方が今の楽器に近い、色になってきてますね。で持った感じもねやっぱね SBA と BA のやっぱ違いっていうのはこのキーワーク、キーのこの指の置く位置ですね。ここからだんだん変わってきています。特にねこの SBA はちょっと動画でも以前紹介したんですけども、ここがまず直線に BA はなってます。ただ SBA になるとこの指の置く位置が少し下の方が右に変わってくるんですね。こうなることによってこの右手の持つこの押さえるところがよりこう手にフィットするというか、この押しやすさにすごい改善が見られてきます。はい、では、次のトピックキー周りということで、正直特に大きな変化はあまり見られないなという印象です。ぜひですね皆さん何か見つけた方いらっしゃったらぜひ教えてもらいたいなと思います。ただですねやっぱりこの BA のこのキーのこの指の置く位置が変わったっていうのと、それと一緒にこのサイドキーの部分がですね少しこの曲がったことによってこっちにこう手がフィットしやすくなったような印象がありますね。SBA や BA に関してはもうすでにもう今の現行の形にかなり近づいてきているなというところがありますね。はい、最後のトピック彫刻ということで、やっぱねセルマーはね僕は彫刻がね好きなんですよね。で BA に関しては本当にこのベルの下の部分にぎっしりと彫刻が敷き詰められているようなものになってます。内容としてはこの太陽みたいなものがあったりとか繊細な彫刻が BA は残っています。で SBA になると彫刻としてはすごく綺麗なんですけれど、だんだんこの花びらとかのね彫刻が結構増えてくるイメージがありますね。で BA の方はどちらかというとこう開かれたような花の方が多いんですけれども、こっちの SBA の方は細かいこういった花びらのこの繊細な部分まで、彫られているような印象があります。なんかこう見た感じ僕的には BA の方が迫力があるような印象があってなんか好きなところがありますね。いかがでしたでしょうか。ぜひですねこの SBA そして BA のですねこのサウンドっていうのもぜひ皆さんに感じてもらえたらと思います。すでにね解説動画も上がっていますんで、そちらも重ねてご覧いただけたらと思います。ぜひこの動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。
今回ですねこのご紹介したサックス、もし何か質問や、気になるところなんかこんなやってほしいみたいなリクエストなんかもあったら、ぜひコメント欄に書いていただけたらと思います。ということで、ヴィンテージサックスコレクションズ番外編ということでお届けしました。ご視聴ありがとうございました。